こんにちは。行政書士社会保険労務士の小園です。中小企業経営のちょっといい話ということで動画をお送りをしております。今回は基本の基として、中小企業を倒産から守るための手段として、経営セーフティー共済をご紹介をしたいと思います。近年様々な要因で企業経営というのが難しくなってきている状況になってきております。そんな中、2024年あたりから倒産件数というのが非常に増えてきている状況になります。中小企業淘汰の時代が到来というふうに感じておりますが、そんな中、自分の会社を守るための手段の一つとして、経営セーフティー共済をご紹介をしていきたいと思います。今回の概要ですけれど、まずは近年の倒産状況について見ていきたいと思います。倒産件数、年々増えてきている状況ではありますが、その中でやはり中小企業の倒産、小規模倒産というのが非常に増えてきている状況になってきておりますので、その状況について確認をしたいと思います。そして、今回の主題であります企業防衛策としての経営セーフティー共済をご紹介をします。経営セーフティー共済の概要について、そしてこの共済の仕組みや特徴、掛け金はどのくらいなのか、そして貸付の実績について見て上で、最後に注意点とまとめという形になります。まずは目立つ中小企業の倒産ということで、こちらのグラフは、年々の倒産件数と、負債総額を表したものになってきております。2024年に1万件を超え、1万6件でしたけれど、2025年においても1万件を超える倒産が確実な状況となっております。そんな中ですね、黒字倒産というのも非常に増えている。また、最近は少し収まりましたけれど、以前はですね、金融機関の貸し渋りですとか、貸し剥がしなどの問題もありました。こんな中、1万件を2年連続で倒産件数が超えてきている中での特徴については、やはり小規模、零細企業の倒産というのが全体の7割を占めているのは特徴的。その倒産理由ですけれど、人手不足の状況による、黒字による倒産というのも増えてきている。また、物価高、円安なども影響している。年々引き上がっていく最低賃金に追いつくための無理な賃上げというのも非常に経営を圧迫をしている状況ではあります。また、2020年新型コロナウイルス感染症流行時に借り入れをしたコロナ融資ですけれど、返済が本格的に始まってきて、その返済が難しくなって倒産という状況も見て取れます。そんな中、中小企業の資金繰りが非常に悪化をしている。もう銀行からの借り入れも難しくなってきているという状況の中で、企業は今後どのように自社を防衛していけばいいのかという形になりますが、この企業防衛策の一つとして、経営セーフティー共済というのがあります。この中小企業における経営セーフティー共済ですが、中小機構という、国が運営している機関が行っておりまして、取引先事業者の倒産の影響を受けて、中小企業が連鎖倒産や経営難に陥ることに備えるための制度として設けられたものになってきております。グラフを見ていただきますと、新型コロナウイルス感染症が少し落ち着いてきた2022年から加入件数というのは増えてきている状況になる。従いまして、倒産リスクの高まりを背景に加入企業が増加をしていることが読み取れるかと思います。そんな中、2024年においては加入件数としては66万件ということになっておりまして、今、多くの企業が加入をしている条件になっています。そして、加入の要件ですけれど、こちら、セーフティー共済に加入するためには、主に2つの要件があります。一つは、1年以上事業を継続をしていることという要件。そして、2つ目が中小企業等。こちらにはもちろん個人事業主も含みますけれど、規模等により業種の要件は異なりますが、中小企業であること、この2つが主な要件になってきております。このような要件を満たすことで経営セーフティー共済に加入することができるということになります。
では、この経営セーフティ共済の仕組みや特徴はどのようなものなのかと言いますと、大きくは4つ仕組み特徴というのがあります。まず1つ目としては、無担保無保証人で借り入れができるというものになります。もちろん毎月掛け金というのをかけていただくんですけれど、その掛け金の10倍まで借り入れが可能。最高は8000万円となっております。ただしですね、貸付を受けた場合は、その10分の1に相当する積み立てというのが掛け金総額から控除されるという形になっております。また、2つ目としては、取引先の事業者が倒産をして、売掛金などの回収が難しくなったときは、借り入れが可能という形になっております。取引実績ですね、が確認できれば、即時に借り入れができるというところも一つのポイントかもしれません。また3つ目としては、掛け金を損金または必要経費に計上することができるということで、毎月掛け金をかけていただきますけれど、その掛け金に関しては法人であれば損金に、個人事業主であれば必要経費に参入することができて、税制優遇を受けることができるというのも一つの特徴になっております。そして4つ目としては、一時貸付、解約手当も受け取れるということで、取引先が倒産をしていない場合でも、臨時一時的に資金が必要なケースが出てくるかと思います。その場合は一時貸付というのが利用可能になっております。ただしですね、掛け金を12ヶ月以上、1年以上納めている必要はありますが、倒産に関わるものでなくてもですね、臨時で一時的に資金が必要な場合は、このセーフティ共済を通じてお金を貸付をしてもらうことができるというものになっております。では、このセーフティ共済、加入をした場合の掛け金ですけれど、この掛け金自体はですね、毎月5000円から20万円の金額で自由に選択をすることができます。ただし、単位は5000円単位となっています。また、加入後においても掛け金の月額というのは増やしたり減らしたりというのが自由にできます。そして、積み立てをしていきますけれど、掛け金の総額は800万円までが上限となっています。この10倍の貸付が受けられますので、この結果8000万円という形になります。また、途中で掛け金の掛け止めも可能になっており、そして掛け金の全納というのも可能になっております。よくこちらの方は、決算期末に近いところでの節税対策で使う会社も多いかと思います。そして、この経営セーフティ共済の貸付状況ですけれど、今現状はですね、約1兆9000億円の貸付実績があり、貸付先としては27万件という形になっております。2024年においては少し貸付の状況が減ってはおりますけれど、加入者全体が66万件ということを考えると、約加入をしている半分の企業においては何かしらの貸付を受けていると考えることができます。そして最後に注意点とまとめですけれど、掛け金についてですけれど、12ヶ月以上掛け金を納付をしている場合にはですね、解約をした場合は掛け金総額の 80% が解約手当金として受け取ることができます。また、40ヶ月以上、5年以上掛け金を納付をしている場合には、掛け金総額の 100% が解約手当金として受け取ることができるというのも非常にポイントになってきています。冒頭にですね、倒産件数についてご紹介をしましたけれど、やはりそれ以上に倒産ではないんですけれど、深刻なのが廃業になってきている場合。この廃業につきましては過去最多7万件という見込みが出ております。この後継者不足で悩んでいる会社というのは127万社と言われております。また、資金繰りの悪化による倒産、以外にもですね、人手不足による倒産、黒字倒産というのも増えてきております。人手不足が深刻
と回答している企業も6割に上っていますので、やはりですね、資金繰りを見ながら人材確保というのも重要かと思います。今後も継続する倒産や廃業について、資金、人材の確保の対策をしっかりと行っていってほしいと思います。今日の内容が明日からの経営にちょっとだけ役に立つことを願っております。ご視聴ありがとうございました。それではまた次回。